マスク苦しいの、マスク外すか。マスク苦しい。次サッカー行こうか。サッカなんで足が痛い。次縄跳び行きますか。やばい、なんだこの体力。この体力やばいな。嘘だろ。嘘だろ。これ体力やばすぎないか。こんだけで疲れるなんてありえないんだけど。学生時代、ちょっと、縄跳び長いねこれ。思った。ちょっと長い。こんだけで疲れるってマジか。てか縄跳びがこれ長い。これ長いよ。これちょっとこうやって持てばいいの。
こんだけで疲れんのか。マジか、マジか。どんだけ体力落ちてんねんこれ。こんだけで疲れるもんですか。無理、やっていけない。これ無理だ、これ無理だ。これ無理だ、これ無理だ。これ無理や。体力やばないですかこれ。マジこんなに体力落ちてるんだ。あ、もうだ、限界限界。限界限界。いや足がガクガクする。ああ、その長い、これ縄跳びが長い。こんだけで疲れるんだ。やばないっすかこれ。学生時代こんなありえなかった。こんだけでこんな疲れんの。学生時代に多分100回ぐらい飛んだぐらいの疲れだよ。5回ぐらい飛んだだけで。今の5回が学生時代の100回ぐらい飛んだ後ぐらい。いや、これ調整できないんだよね。調整が。あ、これでいいのか。これで映れないのかな。どんくらいだろう。これくらいかな。もうちょいか。これくらいか。これくらいかな。もうちょいだね。これくらいかな。これぐらいか。いや、これぐらいか。これぐらいだ。で、どうやって調整すればいいのこれ。どうやって調整すればいいのこれ。調整の仕方が分かんない。